皆さんこんにちは。アイリッシュバンドのコールタです。いつも応援いただきありがとうございます。今日は重大なお知らせがあって動画を撮っています。重大なお知らせ？実は僕たち今年で今年で結成10年になります。おー、そんなになるんや。確か2013年に結成したんやな。はい、それで今年の8月にちょうど10年なんですよ。もともとはアイリッシュ好きなメンバーで集まって一緒に練習する同好会やったもんね。それで人前で演奏してみようってなってイベントに出演するためにバンド名を決めたのが10年前だった気がする。懐かしいね。ずっと僕らの演奏を聴いたり見たりしてくださってる方々のおかげで続けてこれたよね。ありがとうございます。そこでなんだかんだ10年やってきたので何か形に残せるものを作りたいなと思ってレコーディングをしたいなと思っています。何やってそしてアルバムとして各種音楽配信サービスで販売したいなと考えています。いいね。それでですね、そのためのレコーディング費用などをクラウドファンディングしたいと思います。クラウドファンディング。そのために皆さんにご支援いただきたいというお願いの動画なのです。具体的にはどういうプロジェクトになるのかな？キャンプファイヤーというサイトでクラウドファンディングを実施します。支援いただいた金額は僕らのレコーディング費用、グッズ作成費などに当てさせていただきます。目標金額は40万円です。そして支援いただいた方へのリターンをいくつか用意していますので、スケジュールなど詳しいことはクラウドファンディングのサイトをご覧ください。なお、期間内に目標金額を達成できなくてもレコーディング自体は実施しリターンもお届けいたします。緊張してきた。私らバンドとしてのアルバム作成初めてやもんね。プロジェクトの詳細はクラウドファンディングのサイトキャンプファイヤーをチェックしてください。ぜひご支援よろしくお願いします。よろしくお願いします。